俺はいつも分かり合おうとして随分惨めな思いをしてきた。それを大概の奴ら俺自身のせいだっていう。だけど俺を孤独にすんのはお前らのその視線だ。わからないものには全てノーと言い否定する。俺はその中でどうやって愛し合うべきかいつも考えていた。町に来ていろんなものに出会うような気がする。例えば車のクラクションが聞こえてきたり、人の悲鳴だったり、喧嘩話だったり。そして一人ぼっちになるといつも自分を見失いそうになる。だけどそんな時、自分が本当に何を、どれくらいの愛を持っているだろうかっていうことが分かるような気がする。みんなは街の中でどんなものに出会うんだろう。死にそうになっちまうぐらいやばいことって結構俺なりにそんな経験があって、その時はどうなってしまうのかそんなこと考えしなかったけど、孤独を感じたり寂しくなったりするとなんだかすごく死ぬのが怖くなってね。人一人本気で愛せたらいいなって。寂しい時はいつも考えてる。俺もうだいぶ前の2月頃、学校を辞めたってことがあって、それから友達がまだ学校に残ってるやつがいて、まあ、そいつからいろんな話を聞いたりするけど、大概の先生は俺のことを、まあ尾崎も悪いこといっぱいあったし、まあ、俺も好きなこといっぱいあったし、悪いことは悪いことやったんだから彼が辞めさせられるのも当然ね、なんてそんなこと言ってたっていうのを聞いて、中で一番最後まで熱心に頑張ってくれた先生がこんなことを言ってた。ちょっと説教じみた話になるけど、教師なんて踏み台にしてきゃいいんだって、そんなふうなことを言って俺を励ましてくれたってことがあって、
俺も全然もう学校とは関係なくなっちゃったけど、今度は自分自身を踏み台にして生きていきたいと思う。最近俺の友達が結婚して一児の父親になった。そいつと俺は昔から友達で、中学校時代から結構いろんなことをやっていた。俺たちはバンドを組んでいて、そいつらと俺のいつも言ってたことは、俺たちはロックンロールってものを、そんな音楽を手にしてから嫌なことや自分を押し潰そうとするものや、そういったものに対して自分の感性を信じてイエスやノー、そうはっきり言うことができた。それがロックンロールだと思う。まだロックンロールいけるかい？街にはいろんなことがある。嫌なこともある。お前らを悲しませるようなことはいっぱいあるさ。俺自身も随分傷つけられる。だけどロックンロールを忘れないでくれ。それが永遠の俺たちの17th Bob。とか愛だとか夢だとか、そんなことを平気で口にできる。もちろん何度もバカだとか全然分かっちゃもらえないこともあった。俺自身一番求めていることは、全てを受け止めるってことなんだ。こんなコンサートに来て楽しかったからよかった。そんなんじゃないんだ。一人孤独になった時に、その時目に映る全てのものを愛せるっていうな。見ず知らずの、今日隣にいる見ず知らずの人や、手を取り合って何か叫べとか、そんなことじゃなくて、たった一人の心の中で今自分は全てのものを愛している。俺はそう実感したい。そういつも願っている。それが取り間違えるとわがままになったり、自分勝手だって取られたりする時もあると思う。だけど俺は
そんな心をいつまで持ち続けたい。今日が最高だったかどうか俺には分からない。そしてみんながこれからどうやって生きていくのか俺にも分からない。俺がどうなっていくのかさえ自分でも分からない。ただただ新宿のディスコで俺が昔通ってた頃、みんなとちょうど同じぐらいの、そんな俺の友達とディスコに出かけて、その街でたくさんの人間が真夜中ふらつきながら寂しさを抱えているのを俺はずっと見てきた。きっとみんなもそんな思いをずっと胸に秘めていたんだと思う。今でも秘めているんじゃないかと思う。もう分かってくれとか言わねえけどよ、お前らのその笑い声とかお前らのその視線が俺を孤独にするんだ。街を歩くと一体何を信じればいいのか分からなくなる。スクランブル交差点のど真ん中に来ると俺は無性に叫びたくなっちまうんだ。俺はお前のほんのちょっぴりの戦士の気持ちがとっても好きなんだ。俺たちが前街をふらついてる時、俺はある光景を目にしたんだ。俺たちがねいつもみたいに酔っ払ってるとね、坂道の途中にねヨレヨレの背広を着たサラリーマンがかばうようにしてたこ焼きを食ったんだ。俺はねそいつを見て無性に抱きしめたくなったんだよ。そんな意味がわかるかな。